はい、直太です。こんにちは。こんにちは。今日はですね、昭和感漂うね、うん、お店へ行きます。いろいろ巡るのね。まあ昭和感漂う二人がね、昭和感漂えへんわ。昭和の二人がね、はい、巡ってみたいと思います。片押しドライブです。でしばらく体を動かしてないんでね、やっぱり運動せなあかんということで。ウォーキングしましょうか。はい、軽くね。秋のね。うん、公園の様子をお届けしたいと思います、はい、そんな感じでお送りしたいと思います。はい、やってまいりました。ホワイトエイティさん喫茶店ですね。この外観がね、すごいな。ピラミッドみたいな形ですけど斬新やな。前からね気になっててんけど、エイティっていうのは創業が1980年やからエイティらしいよ。そういうことなんや。駐車場は結構20台ぐらい止めれるし。そうやね。モーニングいただきましょう、はい、あ、またあるわ。わあ、たくさんあるで。モーニング、モーニング11時まで。 A、B、C、D、S、 S ってスペシャル、 D がデラックス。もう650円よ。こっちメニューか。あー、いいね。ラーメンもあるよ。カレーうどんとかもいいし、肉野菜炒め定食、こういうのいいね。そば飯あるやん。うまや。ドリア定番のハンバーグ、豚ヒレカツ、ほぼ1000円未満よ。ホワイト定食、これ一番豪華なやつ、それでも1250円。うまやな。このおにぎり定食なんていいな。パフェもすごいなこれ、うん、行こうか。行こう。こっちが赤いソファーなんや。ちょっと行く？広いな。うわ、ここでいいや。はい。でかいから見やすいわメニュー。モーニングセットの A を、はい、これってコーヒー紅茶とか、ね、あ、なんでもいいですよ。サンドイッチで紅茶でミルクで。ミルクで。D にします。はい。ホットで。はい、ホットコーヒーで。おしぼりタオル。これお砂糖入れも可愛い。灰皿だ。あ、いらない。タバコ OK なんだ。ああ、昔はね、当たり前やったからそれ。斜めの部分がだんだんなってるのがピラミッドみたいな形な。そうやね。なんだ、カーテンなんかあれきっと特注よ、すごい大きいね。そうやな。はい、来ました。ソーセージ2本とマスタード、目玉焼き、でトースト、ナシか、でサラダ。うん、平方さんのサンドイッチやね。そうそうそう、これ一番安い500円の。じゃあゆで卵ついてるもんな。うん、ついてるついてる、うん、いいや、なかなかいいです。でパンがこれこんだけ、ね、1枚分やね、うん、ちゃんと1枚分。あ、ほんまやね。でソーセージも長いもん、うん、いただきます。いただきます。うん、もうすごいバターたっぷりだ。あ、そう、美味しい。濃いめのコーヒー、目が覚めるわ。こんだけ種類あるのはいいね。選べるからね。この卵ね、ちょっとほんのり甘さがあって、うん、美味しい。昔懐かしい感じの、うん、はい、やってまいりました。播磨中央公園第5駐車場、まずバラの様子見に行きましょう。10月に秋バラ祭りがあるみたいですけれども、うん、そろそろつぼみがね開いてきてるの違うかな。どうでしょうね。こちらワンちゃんね、リードつけたら入れるので、うん、ワンちゃんとね写真撮り来られる方多いですよ。とても広いのでね、うん、行きたい場所によって駐車場を考えた方がいいよね。バラ園は第5ね。はい、ここはねバラ園です。ちらほら咲き出してるよ。そう、うん、あ、ほんまやな。あっちの方とか、ああ、ほんまや、ね、大体咲いてる。あ、かわいいね、その色合い、うん、高島屋ばっかりやわ。風が強く、うん、今日バラの香りがする。あ、ほんまやな、すごい緑。ねえ、緑豊かで。見て、でも秋を感じる大きなすすき。
これ名前忘れた。葉っぱなのか花なのか。紙みたいな。金魚すくいのあれみたいね。網みたいな。中がこんなほらなくなってしまったら。あれポイって言うんちゃうかった？ポイっぽいけどな。おしゃれのトイレができてる。わあ綺麗。こりゃいいわ。結構手間かかるやろな、整備すんのな。ご近所の人はいいウォーキングコースやわ。ここ真正面だよ。登りましたね。現在地ここ。天気が良くないんでね、映えませんけど。グリーンアーチもだいぶ枯れ葉が出てきてんな。秋に公園歩くのは気持ちいいね、うん、ウォーキングいいね。ほらほらほら、これトイレ。カフェって書いてたら入ってきそうやもんね。そうそうそう、ガストみたいなね。めっちゃおしゃれやで、雰囲気。池の真ん中、見晴らし台だっけ。あったあった。割と綺麗や、下まで見えてるし。あ、亀やろあれ。亀や。今問題の亀すぎ亀。ミシシッピなんたらガメじゃん。大きいどんぐり。ポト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 。ほら、いっぱい落ちてる。秋らしくね。はい。丹波栗です。ナルサさん言うことは半分嘘ですからね。栗。ほら。ほんまや。あ、入ってるわ。あ、両足で挟んでね。かわいいの出てきた。大きい。おいくつ入ってるやん。だちっこいけどな。あちこちに弾けてるもん。そうだよな。栗だらけ。今回はね、正真正銘の丹波栗です。ハリマグリです。栗拾い楽しみましたよ。無料の栗拾い、ね、置いといてあげたらリスさんとかが食べに来る。あ、そうやな。はい、やってまいりました、はい、広畑昆布店さん、すごいでしょ。昆布のお店ですよ。お家の前やけれども、ここでいいんだって。今コンクリート塗りたてなんで、動画上がる頃にはもう乾いてるので止めれるのでね。ここ看板があるので安心して来てください。こんにちは。お邪魔します。わあ、すごい昆布。おお、すごいね。いやー、昆布、スコンブいいね。昔遠足言ったスコンブに持ってとったやん。そうやね、悩むな。懐かしいね。小さいのって150円で。うん、それいきますか。梅干し昆布って珍しいですね。わさびもあるで。すごいな。ご飯にのせたいのがある。ふりかけ昆布、これいいんじゃないですか。シソ昆布贈答用もあるわ、こっちの。昔懐かしい昆布飴とか。あ試食のやつあるし。あ、そうなんや、これが本物ですね。これが最上級で、これが上級で、まあまあこれは普通の波になる。やっぱ全然見た目が違う。原料がね、ちょっとこれは細かい削りでね、これはちょっとスライスっぽく、これはね、はい、北海道の函館産、函館産なんですけど、はい、それでこういう幻想によってね、あ、違うんですよ。即席のお吸い物とかで食べたいんだったら、これでもこれでも十分。あ、そうですか。500円のから590円、680円って言って、うん、試食させてもらいます。嬉しいじゃないですか、こういうのがある。あ、出てきた。あ、そういうのやね、棒状やね、うん、あ、もう香りがすごい。味キラリ、味キラリ、柚子昆布。え、柚子、うん、はい、いいですよね。いただきます。深い感じでね、これはあの、サオマイの薄い昆布が何枚も書かれてる。あー、うん、ほんま、柚子やん、すごい。ほんと爽やか、これそれは何ですか。磯の木昆布。あ、美味しい。コクがあるわ。あ、これ気に入った、この味。これご飯の上にも乗せれそうな。あ、そうな。とろろ巻き昆布、うん、これもあれだ、重ねたやつ。うん、これは、はい、この黄色はこの味、トロールの本当に。あ、そうか、うんうん、これは美味しかった。これが美味しかった。これ買おう。はいはい、これですね。うん、
道の駅とかにも置かせてもらってるし、これさ、本来この形にならない使ったものがこれなんですね。あ、高級感。この製品ですね。あ、はい。あはは。両方食べてみて。いや、こっちのこう吹いた方が好きやな。見た目で。酸味がいいわ、またこれ。うん。これいいな。おいしい。あ、こっちもいいな。いや、どっちする？あ、ほんまや。こっちも捨てがたいな。こっちも捨てがたいな。酸味ある方いきますか。いきましょうか。うん。あ、すいません。ありがとうございます。トロロはお買い得な方で、はい、これ手の半分もありますけどね、この手の半分、あ、こっち370円、こっち300円、これはもう500円の一つしかない。あ、そうですか、はい、70円違いやったらもうこっち、うん、こっちがいいよね、こっちしよう。さあ、せっかくすいません、いろいろ出してもらってありがとうございます、はい。結構長いんですか、お店されても。もうね、60年ぐらい。うわ、すごい。今ね、もう昆布が取れてないからね。あ、そうですか。海のね、温暖化も変わったりでも。あ、そうなんですか。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。やってまいりました、富士の精肉店さん。なんかすごいカフェみたいにおしゃれじゃない。おしゃれやな。駐車場もね、多いし。こっち3台、こっち8台。ここのコロッケはね、お安くて美味しいということで。メンチカツもすごい大きいねんて。で、焼き豚も安いらしいんでね。営業日書いてあるわ。うん、話します。うわ、安い。コロッケ一つとメンチカツ一つと、あ、それか、焼き豚。うわー、美味しそう。うわ、美味しそう。なんか一個ずつみたいな感じ。グラムで切ることもできます。あ、そしたらすいません、これ一個ちっちゃめの、はい、スライスと塊どちら。じゃあスライスしてもらえますか。はい、はい、お願いします。そんなお願いできる。あ、いいね。お待ち合いの、ここでこう回すような感じ。何これ、個体識別バーガーの中に入った。え、ほんと、すごいな。このサーロインの塊、すっごいね、サーロイン、すごいね。切ってはるわ。町の元気のいい、あれはいいな。いいな。すみません、焼き豚はもう朝にあれ出てたら、もう売り切れちゃったら、もう昼からはないですか。あ、そうですか。売り切れてしまうこと。ああ、そうだな。はい、1日何回かはちょっと入ってくる感じですかね。あ、わかります。ありがとうございます。コロッケ60円で安っと思ったけど、メンチカツの大きさ半端ないね。半端ないよ、でっかいよこれ、はい。このコロッケはちょびっとちっちゃい子は見えますけどね、うん。お先いただきます。はいはい、どうぞ。間違いないやつや。美味しいですか。美味しいわ。言うてから揚げてもらいますからね。時間はちょっと待ちましたけど、うん、やっぱり60円って破格やで。破格。じゃあいただきます。熱い、美味しい。肉の香りがすごい、ジューシーで、すごい肉肉しいし、うん、よかったね。お店めっちゃくちゃおしゃれやけれども、数年前に店舗リニューアルされて、こんなおしゃれな感じになったからね。昔から地元の皆さんに愛されてるお肉屋さんらしいですよ。なあ、昆布の匂いがすごいな、うん、なんか。お吸い物作りましょう、はい、まずとろろ入れて、はい、感じで入れて、豆苗ちょっとあったから、うん、ね、いいよ、行きましょう。昆布やからね、もうこのまま。うん、昆布の味がすごいね、うん。子供の頃ってこういうのあまり得意じゃなかったけど、だんだんこういう味にホッとできるようになってきたね。
ヒロハタさんのね昆布、うん、美味しいですこれね、うん、でこっち側が富士の精肉店さんのね、はい、焼き豚、軽くね焼いていただきましたけど、はい、すごいお客さん多かったね。多かったな。次々と常連さんが。とりあえず2つでいいか、うん、何してんの。私焼き豚が見えないじゃない。八代商店街ディナーですよ。おいしいわ、うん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 、タレつけてちょうどいい味。あ、本当やね、うん、塊で、うん、あの何個かあってこれって言って選んで。いやけどグラムでも買えるみたいだね。うん、そうやね、結構ね、うん、脂身もあるから、うん、まあそのままでもいけるけどね、うん、ちょっと炙ったら倍増ですよ、うん、美味しそう。美味しい。この広畑さんのふりかけ麺、うんこれ、うん、しそ昆布ふりかけ、うん、あのぜひね皆さんね、うん、お店行ってみてください。あそこな、試食をいろいろさせてくれるので、うんうん、道の駅にも置いてるんですけどね、うん、道の駅に置いてる分は割と大袋が多いので、うん、おいしい、おいしい。あ、ほんとや、うん、これはまたジャンボたこ焼き幻屋さん、すごいよここのたこ焼き。美味しいらしいよね。有名やからね、一度来たかったんですけども、うん、前に駐車場が2台ぐらいしかないんでね。6個入り450円ってちょっとお高いかなと思うけど、大きいっていうからね。でソースがソース油坊主、うん、ごま油と塩、だし醤油、ポン酢と選べん、うん、営業時間はこれね。ソースの6個入りを1つお願いします。何にいたしますか。あ、お願いします。鶏の唐揚げとかもある。お弁当もあるんだよ、うん、2回目3回目になったら牛すじ焼きもええな。あー、しような。常連さんすごい多いけど電話してねサーッと取りに来はるね。だから電話予約しとけばさ、常駐しといてもうて、うん、1人も待っといて取りに来たいんやな、うん、そうやな。こちらが本店な感じですか。そうですね。あ、そうなんや。西脇はお弟子さんがしとけです。そうなんや。たるみの方にもあるんですよね、うん、あっちもお弟子さんがしとけます。あ、じゃあここが本店なんですね。あ、よく、はい、すいません、ありがとう。はい、すいません。さあ、東流なのでたこ焼き食べるよ、うん、ビューポイント東流な。あー、いいね。やっぱり水量はな、そんな多くはないな、うんうん、たこ焼き食べますよ。わー、出てきた。大きいよ。でっか。いただきます。はい、おー、うん、大きい。もう大きい。おい、うん、わ、紅生姜も結構入ってるね。うん、おいしい、おいしい、おいしい。ソースの味はどう？うん、あ、甘い甘い、うん、辛くない、そんな、うん、うん、うわ、ほんと大きいね。大きいよ。普通のたこ焼きの2倍はあるね、うん、ちょっと一口で無理やから割っていきますよ。はい、トロトロやね。うん、トロトロ。あ、おいしい。おいしいですか。うん、はい、この映像をね、見ながらいただくたこ焼き、うん、いいじゃないですか。はい、今回もね、加藤氏楽しみました。モーニングからたこ焼きまでね、うん、はい、楽しかったね、はい、ガッチガチの昭和やったね、今日は。そうね、はい、前回の動画ね、私が悪いというコメントね、いっぱいいただきまして、先ほど読んでましたけどありがとうございますまあね、人の旦那さんがね、怒られてるのはね、私も3度の飯より楽しんでね皆さんも同じ気かなと思ってあの動画入れたんですけど、今日は帰りたいと思います、はい、最後まで視聴していただきありがとうございました。ありがとうございました。ではでは。